富士市中央町で電気工事と水道工事業を営んでいる吉原町電業者です。今回は東芝のエコ Q とエスティア、こちらのタイプを取り付けました。460リットル給湯専用のタイプになります。こちらヒートポンプです。足はタイガーベースというコンクリートの土台を使っております。型式は HWH の F462SCT でございます。当社ではエコキュートのお見積もり、設置工事を行っております。ご用命の際は吉原町電業所までよろしくお願いします。